入間市の金子地区で狭山茶の生産をしています的場園の的場龍太郎です。今日はよろしくお願いします。お茶を作るだけじゃなくて、まあ、美味しく飲んでもらうためにさまざまな人に狭山茶を届けていくような活動もしています。まあ、具体的に言うと特に若い世代だったりお茶に興味がない方、また外国人の方だったり、そういったお茶に触れてこなかった方たちになるべくこう狭山茶、そして日本茶っていう文化を届けていきたいなと思って活動しています。もともと僕自身がお茶屋さんじゃなくて、俗に言うお婿さんとしてお茶屋さんに入れていただいて、まあ、伝統というものに触れた時に、今まで全く知らなかったんだけれども、この伝統に触れることでその素晴らしさとか面白さとか、あとは自分自身が変わっていくっていう感覚を体感したんで、そういった感覚をいろんな人にもっと知ってもらいたいなと思って、活動していると思います。お茶は飲むだけじゃなくて食べることもできるので、茶葉を使ったガーリックソースみたいなグリーンティージェノベーゼっていうものを作ってみたり、あとはインドの方々と一緒にインドのスパイスと日本茶を組み合わせてスパイスティーを作ってみたり、伝統的なお茶だけじゃないさまざまな形でお茶の商品を作っています。特に若い世代の人たちはそういった面白い商品に触れることで逆に日本茶の文化に興味を持ったり伝統に興味を持ったりしてくれてるので、そういった瞬間はやったっていう気持ちになりますね。ただそれも本当の伝統っていういいものがあるからこそできることなので、やっぱりこの伝統を継承してくれてきた人たちにまずは感謝だなっていう気持ちにもなります。狭山茶の未来は、今まで素晴らしい伝統をたくさんの人が努力して守ってきてくれたものがあると思っていて、それを僕らも次の世代にバトンタッチしていかなくちゃいけないなと思ってます。そのために一生懸命美味しいお茶を作り続けるっていうことがまずやらなくちゃいけないこと で、それ以上にお茶っていうものにはまだまだ無限の可能性があって、これからたくさん掘り下げるところがあると思っているので、その可能性もどんどん追求していきたいなというふうに思っています。未来の入間市は、まあ、笑顔があふれる街になっていて、でその笑顔の中心には常にお茶っていうコミュニケーションツールが存在している。お茶を飲むとか飲まないとかっていうことよりかは、お茶を通じていろんな人たちがつながっていくっていう光景をお茶屋さんとしては期待したいなと思ってます。